恋人とかそんな生半可な問題じゃないのか。ケンジ。ごちそうさま。ごめんしろさん。俺は明日の昼間に行った店から持ってから食べるよ。だってまあそれだけじゃ俺最近ダイエットしてんだよね。太っちゃってさ。いやお前痩せたよ。